はですね、はい、はい、関さんの手料理は食べると運気が上がると評判のようで、ザ・漫才2014、優勝者の博多華丸大吉さんも2015年5月に結婚した、鬼奴さんも、はい、M1 グランプリ王者のトレンディエンジェルさんも、はいはいはい、関さんのご飯を食べて、幸運を得てるということで、関さんむちゃくちゃ友達多いっていうまあ確かにね、すげー食わせてるっていう単純にでもいいですね、開運飯っていう、そうめっちゃいいですよね、そうなんです、パワーを生かして、はい、まあ、一応なんていうのかな、だから現代の栄養素と日本の昔から言われるおばあちゃんの知恵袋みたいな民間伝承と、あと中国の陰陽五行っていうあのものがね、陰気、土、金、水5つに分かれて全部がこう影響し合ってますよみたいな、で食べ物で理由があるってことですね、そうなんですよ、そういうの食べ物でね、ちょっと今私ただ準備でねやったから汗だくなんだけどね、とりあえず、はい、いやなんかレベルが違います、ね、今までの企画と、わー楽しみです、はい、というわけで今夜は何を作って、はい、てくださりますか、はい、今日はですね、はい、まずローストビーフ、クリスマス、はい、最高、最高、そしてですね、サーモンマヨですね、ちょっとエビマヨみたいな感じのものですね、はい、それと最後はクリスマスキーマカレーを作っていきます、マジめっちゃお腹減ってきた、めっちゃもうやばい、ガッツリ3品作ります、めっちゃ最高じゃないですか、嬉しい、嬉しい、マジでお腹すいた、マジで、しかも開運ですからね、そうです、はい、開運ということで、はい、さあまず何からいきますか、はい、じゃあまずですねローストビーフ作っていきましょう、はい、ローストビーフはどんな開運なんですかね、ローストビーフはね、まずこの牛肉、今ここに牛肉がよいしょ、マジ本格的、はい、ちゃんとブロック、もうローストビーフ、下ごしらえしてる、下ごしらえしてあります、これは、はい、塩コショウですか、牛肉に塩コショウとガーリックちょっとまぶしてあります、もうラップツー持ってきてくれてる、そうなんですよ、オリーブオイルで、オリーブオイルで焼いていきますよ、ちゃんコルピーね、料理苦手だから今日は、うん、そうだね、今日覚える、じっくり見て、え、まゆみさんあかんの料理、いや、やらないだけで別に無理とか、いやいや、もう目玉焼きすら作れないです、焼肉屋とかで働いとったんかさ、お好み焼き屋とか、だって出すだけですよ、しかし、まあそうか、キッチンじゃないもんか、はい、料理できないんだ、料理できひんとかないからな、しないだけです、髪の毛一本落ちづらいめっちゃ気にするのに料理できない最低だよね洗濯物得意、ああいいよ、お掃除得意で、それはいいね、お掃除がね、うん、お掃除は得意ですね、ね、それオリーブオイルですか、今、はい、オリーブオイルです、すごい、オリーブオイルね、飲む、やっぱオリーブオイルってもううまなんねんな、なんかそうだね、いや、まあ、そうですよね、まあ、パスタとかもね、オリーブオイル美味しくなるしね、一回止めといたらこれでもう全部うまなる、飲む美容液ですね、オリーブオイル、そうなんですね、そうなんです、めっちゃ高いやつとかありますよね、ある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 、これね、これサイゼリアとかさ、ペペロンチーノ頼んでさで、オリーブオイルあんのよ、あ、やりますね、死ぬほどぶっかけるから、そうそう、私もかけるあれね、言うたらもらえるの知らない、死ぬほどぶっかけるから、知らない、オリーブオイルもらえるの、サイゼリアもオリーブオイルももらえるんですか、知らない、サイゼめっちゃ行くもんね、なんならだってめっちゃ置いてあるもん、置いてある、勝手に取れる、あ、そうなんだ、ほんとするもんね、めちゃくちゃ、それで首になってたな、お前サイゼリアバイト、いや、それじゃねえわ、サイゼリアバイトしてたけど、いい音してますよ、ジュージュー、これでね、焼いていきます、なんだ、伊藤ちゃんにサイゼリアおごりまして女子高生え、おごったの、そう、サイゼリアも払えないっつっておごってあげましたあ、いい音がしてきました、もういい、牛肉も開運なんですね、牛肉も開運です、これヒートカント、何に効くんですか、あの牛肉は、はい、まあ、牛っていうのが、まあ、財とかそういう、なんていうの、昔はほら牛ってこうお金みたいな扱いだったから財の象徴でもあるし、あとね、女性はね、色気が出るんですよ、めっちゃいいやん、めっちゃいい、そう、ペロモンアップ、アイドルによりね、そうなんです、ただこれ気をつけないと、牛肉って食べ過ぎると今度フェロモン出過ぎて、うん、なんていうの、色気通り越して滑稽みたいな感じになるので、滑稽、ほら、いるじゃない、こう色っぽく、本人色っぽいつもりなんだけどちょっと笑っちゃうみたいな、もうもうちょっとなんかやりすぎて、それほぼもうおっぱい出てんでみたいなそんな感じ、なんかもうちょっと面白くなっちゃう感じになるので、ちなみに、まあ、生にこうやってね、今日ローストビーフですけど、はい、こういう感じで叩きっぽくする、生に近いほどこうフェロモンっていうのは、女性フェロモンっていうのが出るんですけど、じゃあ今日はめっちゃいいですね、そうなんです、セクシーになれちゃいます、はい、セクシーになってやったやった、楽しみだ、あかんで、そうなんですよ、女芸人でも黒沢さんとか大好きですからね、叩きねだから変な格好して踊ってるの本人はセクシーなつもりなんでね、確かにオカリナとかも食べた方がいいんだな、だから
にこう生牛肉、ね、あ、なんでね、あれも食べてほしいね。いいなぁ、めっちゃお腹減ってきた。美味しそうだなぁ、これや。おいしそう、いい香りがしております。桜子ちゃんは料理すんの？料理します、意外と。あ、そうって言ってたよ、ね、意外とできる。でも料理って書いてあったもんね、この間の回でも、あのウィキペディアに。はい、消しました、ね、何得意料理は消したんだ。消した、さっき。得意料理は、得意料理なんだろう、何でもできるからな。マジで何でもできる。すごい。だってあれって何でも作れません、みんな。見りゃってこと。見りゃ、あ、見ないでは無理。あ、見てわーって覚えてって感じ。ちゃんと見ながら。何回やっても覚えられないよ。とかじゃなくてさ、なんか冷蔵庫にジャジャってあるもんでさ、なんか見たことないうまいもん作ったりするじゃん、料理ほんまにうまい人って。そんなもいけんの、残りもんとかで。もうちょっとあんなの炒めれば何かになるよ。おー、こっちか分かるな。はい、じゃあこんな感じで全面焼けましたので、じゃあこれをホイルに包んで、そうなんです、簡単にできる、やり方ですね。何何包んで、で、タオル、はい、タオルに、ちなみにこれ小籔ソニックのタオル。これなんかロックっぽいなと思ったの。小籔ソニックね。本当だ、小籔ソニの。小籔ソニのタオルに包んで、まあ小籔ソニのタオルじゃなくてもいいんですけど。絶対そうです。皆さんの家庭にある小籔ソニのタオルで包んで、で、あの1時間ぐらいこのまま放置します。じわじわ行くんですね、はい、そうなんです。そうするとこうじわじわと蒸して、こう余熱でいい感じに火が通ったものがこちらになります。うわー、ちゃんとすごい。ほんで本番終わりにあれまた食べよう。差し替えがあります。はい、これは1時間置いておきます。ほやほやの、はい、すごいちゃんとしてる。うわー、こんなちゃんと。うまそう。ありがとうございます。これ1時間以上やとダメだったりするんですか？あのお肉の大きさによってどんどん中に火が通り過ぎちゃうので。硬くなっちゃう。そうなんです。じゃあちょっとこれね、ちょっとそう、切れ目はですね、うわ、すごい、見て、こんなちゃんと工程出るのないで。じゃあなんかちょっと可愛いよ、今日すごい頑張ってる。すごいね今日。はい、美味しそう。うわー、いいよー。あー、ローストビーフ。ローストビーフだ。しっかりローストビーフ。俺らがひたすらキノコ焼く回とか見せたりたいな。そんなんやってたの？全然ちゃいましたよ、ほんとに。さあ、じゃあこれちょっとね、ソースをね、忘れてました。ソースを、え、ソースも関さんの、そうです、そうです。今日はちょっと2種類いきましょう。ソースには何が入ってるんでしょう？ソースはね、これはお醤油ベースのソースで飛ぶかな、うん、ちょっと待ってね。あ、オリーブオイルに、はい、さっき焼いた醤油ベースのやつを入れる。入れて、で、こちらにですね、赤ワインを加えます。うわ、ええやん。赤ワインのソース、一気にローストビーフ感だ。醤油ベースのソースはどうやって作ったんですか？これはね、醤油、お酒、あとレモン汁とか、お砂糖ですね、お酢、そういったものが入ってて、で、ポイントで赤ワイン、ちょっと今アルコール飛ばすので香りが出ます。赤ワインもあの女性すごい良くて、恋愛運アップで。おそうなんです。そうなんですか？あのほら、人間ってこう恋をすると頭の中に恋愛ホルモンっていうのが出るのね。で、それが恋愛ホルモンが出るとこうドキドキすると出るんだけど、うん、そうするとそれがこう瞳を大きくしたりとか、そうそう、綺麗になったりとか、ね、あと食欲を抑えるから、なんかこう恋やつれみたいな現象が起きたりとか。確かに、飯食えへんとか言うもんな。そうなんです。で、その恋愛ホルモンっていうのが一回恋をして頭の中に出ると、だいたい3ヶ月から3年持つんですね。そんなに？そう。だけど、だから3ヶ月とか3年でちょっと冷めるっていうか、3の法則で3ヶ月3年で別れるか。一回ホルモンができるんすね。そうなんです。で、もうできちゃうとときめきが冷めちゃうんですよ。あれ何これみたいになっちゃって。なので、だけど赤ワインにはその恋愛ホルモンが入ってるので、外からこう摂取することが。ドーピングできるんですか？ドーピングできます。なるほど。冷めてきたら赤ワイン飲んだらいいんや。そう、赤ワイン、あとチョコレート、チーズなんかにも入ってますね。ホルモン出てないでしょ。出てないですね。全然。赤ワイン別で単品でもらおうかな。赤ワインにしよう。赤ワインにしよう。バーで赤ワインにしない。赤ワインにするわ。それ狙えるね。じゃあバーで赤ワイン飲んでる女の子おったら、あったらいいね。そうよそうよ。だからあのほら、吊り橋で告白するとうまくいくとか言うじゃん。あのドキドキが、ドキドキを恋と間違えるから。なるほど。そう、その赤ワイン飲んで、ドキドキ。狙ってる女の子とかと二人で飲みに行ったら、もう赤ワイン勧めたり。あ、赤ワイン勧めた方がいい。そう。で、ドキドキ。勝手に赤ワイン飲み出す女はあれもう行きたくて知らないんですね、あの子ら。そういう現れなのかな。関さんしか笑わんこと言ってごめんなさい、ごめんなさい。ババアツボに入っちゃった今。めっちゃ笑っちゃった。じゃあ、こんな感じで決めて。めっちゃ勉強になるな。そうです、ソースもいいかな。可愛いか。でも確かに赤ワイン飲んでる女ってエロいですよね。エロいですね。エロいよね。エロい。ほんで牛肉とか食いますし。
あ、そうそう、牛肉もね、やっぱりこう色気出るから、ね、合うしね、またね、可愛い。そうよ、確かに。あ、そうよ、そうよ、飲めますよ。あ、そう、私苦手なんですよ、ね、苦手なんだ。え、白も白合わんやもん。なんか割れば飲めるんです。え、チーズ食べてても無理。うん、割らないと飲めない。よくさ、割れない私。オレンジジュースとか、あのキールやったけど、なんかとかじゃないと飲めないけど、飲めるようにします。ちゃんコルピは、ちゃんコルピもあんまり苦手。あ、そう。でもちゃんコルピ一緒に飲んでるとチャレンジとか、ね、チャレンジは毎回しますしよう。ちょっと赤ワイン飲もう。えらい、ね、赤ワイン飲んで、うん、すぐ酔っ払っちゃうよね、赤ワインって。まあね、うん、でも飲みやすいから飲んでもらうんだよな、うん。じゃあ、もう一個ソース作りますね。はい、こちらがですね、今野菜のソース、今作ったのはこの醤油のソースなんですけど、これはですね、今トマト、みょうが、セロリ、野菜のソース、オクラが入ってます。で、ここにカブを加えます。カブ美味しいですね、絶対。野菜をね、こうあえたあっさりめのソースだから、食べるソースみたいな。これだけでもサラダとしてうまそうっすね。そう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 、これだけでもね、もうガーリック入れて、ちょっとハーブソルト、ガーリックも入れてくれる、ハーブソルト、オリーブオイルで加えます。オリーブオイルね、そのサイズいいですね。オリーブオイルのサイズな、ね、入れるな、あれ確か。そうで、あのカブっていうのも、あの特にこれニューヨークに食べてほしいんですけど、そう、カブ、まあ、冬の食材、冬の旬食材なので、旬の食材っていうのは、その時期の主役のフードなんですね。やっぱりその旬ってどういう意味かっていうと、まあ、もちろん食べ物が安いとか、そういったのもあるんだけど、食べ物が自分の子供たちにいいものを残そうとして、自分の体に運気とか元気とか、そういうラッキーを溜め込む時期なので、もう他の時期に食べるよりもやっぱり栄養も運気もバッチリ詰まってて、旬のものを旬のものに食べる。そうなんですよ。そう、それがね、大事なんですね。もうやっぱりその主役フードだし、しかもかぶって、あのかぶらっていうね、語源がかぶらって、はい、頭の意味なの。要はあのヘッドっていうか、ボス、トップですね。だからもうトップを目指そうという。なるほど、カブラ。ほな、冬はカブを食べた方がいい。カブ食べた方がいいですよ。そう、山口のね、萩の方とかって、あのお雑煮にカブ入れるんだけど、そうカブをすごい食べる地域で、で萩ってね、あの総理大臣が9人出てるんですよ、日本のトップが。すごい、縁起がいい。そうなんです、縁起がいいんです。怖い話になっちゃう。まあね、まあね、山口はね、やっぱそういうとこ。そうなんです。これ食べて今日、はい、M1 とかもう優勝ってことですもんね。いや、そうね、カブ食いながら出ますわ、来年。今年落ちてんのよ。あ、そうなのね。今年落ちてるから、まあまあ、でもオンエア終わってるか。あ、そうなんですか。もう優勝者も決まってるよ、本当に。優勝者決まってる。そうか。だからもう、カブですね、来年は。カブを食べながら、ね、ね、東京ダイナマイトさんがあの刀持ってきたみたいな感じでさ、俺らもカブ持ってきてさ、カブ持ってできるか、もうやわ、プッシャーすげー、上手い。カブだよ、カブだよ、おいしそう。面白い、ガムじゃねえよ、カブ。あ、バラの形に。面白い、それ、はい、ちょっとじゃあ美味しそう。しかもなんか盛り付けもいい。盛り付け素晴らしいですね、はい。お肉のバラじゃないですか、それ。お肉のバラじゃん。いや、お前青山さん言うたよ。すごい。うわ、おしゃれ。はい。で、ソースを。半端ないわ。インスタ映えするわ。もう、野菜のソースはもうもはやソースじゃないっすね。レストラン、レストラン。関さん結婚してますか？結婚してないよ。なんで料理上手はモテるんじゃないですか？おい、言うな、バカ。なんで料理上手は。それだけはみんな言うな、あかんやつや。これからの料理は全部涙でしょっぱくなります。対応できん時もあんねん、関さん。じゃあここに。自分の分までね。お人にね。そうね。その野菜もったいなら、それめっちゃおいしそうですね。大丈夫、これ後で食べる、後で。食べましょう。一応ね、綺麗に盛り付けて。おしゃれ。おしゃれ、おしゃれ、それおしゃれ。例えば、パーティーってさ、入ってこれ関さん出してきたら、俺こうてきたやつをお皿に移しただけやと思う。あ、逆に。あら、嬉しい。これ自分で作ったすごい簡単でしょ、だってね。簡単でしたね、見てる感じやと。ちょっとじゃあ、これなんすか、これ。ごまです。ごま。そう、ごまもいいでしょ。ごま振りましょう。ごまの方がいいしね。ごまってね、あの、まあ、昔から不老長寿の種って言われてて、うん、もちろんアンチエイジングにもいいし、うん、あの、なんていうの、いい、言いますよね、不思議なパワーっていうかさ。わざわざ持って、そうそう、だってほら、ごま、開けごまって魔法の呪文って、なんでごまなのっていう話だし、すごい、確かに、ね、
日本 の、 あのごまかすっていう言葉も、はい、ごまを振ったら大体どんなものもこう美味しくなっちゃうよって、そういう語源もあるんです。なるほど、はい、なんか今日すごい身になる、すごいすごい、はい、というわけでローストビーフ完成です。美味しそう、美味しそう、マジで。それでは一品できたので皆さんで、はい、こちらですね、よいしょ、はい、これは食べていきましょう、はい、これ出てきたらビビるわ、食べたい食べたい。これじゃあ、もう早速食べていいですか、はい、食べていい、もう食べていいですか、食べましょう、嬉しい、わー、食べよう、いただきます。これ何個欲しい、すごい欲しい、ありがとうございます、すごい、めちゃしてくれてありがとうございます、ソースだけ、なんとなく、長さも違う、パラッパラ、気になる、ちゃんだけどうする、どうする、ちゃんだけ揃ってない、まずどうする、まずどうします、え、どう、まずちょっとグーディオします、トマト1個、まず俺のトマト1個一番欲しいどうしたらいいんですか、関さん、え、そのまま食べて、ソースかけてもいいし、 ありがとうございます、お好みでね、これどうやって一旦これも食べてみたいな、それ食べたいね、え、どうする、どうする、あ、じゃあもう、もう、でもさ、バーってかけるのちゃうやん、バーってかけるのは違いますね。でもバーってかけた方がいい。バーってかけてもいいよ。え、でもこれはこれで楽しみたくないですか。それじゃあくる包んでもいいし。一回これ包んでみ、見ましょうよ、うん。あ、確かに。珍しいし。じゃあそれ包みやりましょう。これ包み。うん。あ、それね。これで。これ野菜のソースだもんね。あ、ごめん、あ、ちゃんと。あ、ごめんごめん、おしゃれな、ごめんね。いただきます、はい、どうぞ、ちょっといただいていいですか、野菜のソースでいただこう、ちょっと前田さん行ってみて、みんなで、あ、前な、な、何そのシンプルな肉、何してんの、何してんの、早く食べたい、前田さん、ほら、何こいつマジでボコったのか、ありがとうボコるってすっごい10年ぶりぐらい聞きました、ボコってやる、え、これソースかけないず、うん、とりあえずこれだけ行ってみようよ、ね、行ってみて、ちょっと行っちゃって、最初行っちゃっていただきます、どうぞ、うん、うん、うまい、おいしい、おいしい、肉にもちゃんと味ついてる、ギュワーってしてるけどシャキシャキってしてるからなんかドゥワーってなって、うん、もう食うなお前すごい、これ伝わるから食べてみて、伝わらんちょっと食べよう食べよう、いただきます、うん、うん、いただきます、うん、すごい野菜のシャキシャキとお肉がバリバリする野菜やと柔らかさが、うん、おいしい、うまい、オクラがいいですね、ね、うん、カブと、なんか食べたことないローストビーフ、これでも家庭の味じゃなくないですか、うん、レストラン、うん、本当にこれはすごい、ま、すごい、うまい、めっちゃ美味しい、なんだっけ、野菜と何だったっけ、野菜とオリーブオイルとちょっとニンニク、ガーリックとちょっとニンニク、美味しいです、美味しい、美味しい、いろんな食感が楽しめる、セロリもほのかな感じがすごい、めちゃくちゃ美味しいです、このワイン入りのさ、これちょっとかけたらいい、これでみんなでセクシーに、うん、うまっ、めっちゃうまいじゃん、あったか、ソース、あ、ワイン効いてる、ソース、うまい、うまっ、見せ待って、めっちゃ美味しい、美味しい、赤ワインと牛肉がやっぱり合う、見せや、これ醤油が美味しい、めちゃくちゃうまいっす、関さん、やった、めちゃうま、うん、めちゃうま、野菜プラスさ、このこれかけたもん、でもこのワインがね、効いてるよね、効いてる効いてる、ちゃんと、うん、大人の味、うん、エッチな気持ちになってくるわ、エッチな気持ちになってくる、うん、やっぱりセクシーになってきちゃってる、めっちゃすぐエッチな気持ちになるよ、あ、や、簡単やな、セクシーやわ、ちょっと引くな、うん、一番すぐエッチになっちゃったじゃん前田さんのエッチな部分引くわ、うん、え、なんで一番セクシーじゃない、全然、本当、あ、美味しい、うん、うまい、マジでうまいね、うまちゃん、しかしこの野菜がすごく好きね、これだけでも美味しいんだよ、うんうん、ちょっとミックスしちゃおうかな、これ野菜と、美味しい、あ、最高、あ、落ちちゃった、え、なんかお肉がめちゃくちゃ柔らかい、これだって表面焼いてタオルでくるんでね、うん、1時間置いただけなのに、いや、ほんとよ、すっごいちょうどいい、これなんか無敵やな、この野菜
持ってきて。関さん、クリスマス何してますか？いや、呼ぼうとしてるよ。今年何してんだろう。多分なんか、あの、女芸人うちに集まって山賊の飲み会みたいな感じ。そういう場合は作られるんですか？作られるんですか？作る作る。あ、最高じゃないですか。行きたいな。でも女芸人だもんね。うん、女芸人。確かに。確かに、アスパラベーコンの邪魔したいいですか？ダメだって。うまい。本当にうまい。すごい、本当にガチで食べてるみんな、はい、びっくりした。ガチです、あ、ごめんなさい、ありがとうございます。ガチで食いますよ。ガチで食べてます。嬉しい。あ、うまいろ、ね、うんうんうん、株はいい、株はいい。これが一番好き。ラブルの美味しいわ。うん、うまい。もう普通にギリギリ残してるけど、もう全然全部いきたいね、みんな、本当。うん、お花の部分残してた一応なんかあと次も絶対うまいの来るからって。そういうの。